はい、本日はですね、ノースフェイスのマウンテンバーサマイクルジャケットをご紹介していきたいなと思います。こちら2021年の新色ですよということでね、オレンジを購入させていただいたんですけど、ちょっとね、光の加減で しっかり色味出てへんねんけども、グッとね、暗めというかグッと濃いめのね、オレンジなんですが、このフリースジャケット何ですかと、まあ多分タイトルに書いてると思うんですけど、やっぱり値段が安い、1万円以下で購入できるということで、まあ定価自体はね、1万円超えてますわ、1万800円の消費税なんでね、定価では超えてるんですけど、まあネットとかで見たらね、1万円以内で購入できることってよくよくあったりするし、それ以外にはね、このジャケットって今から持っときゃめちゃくちゃ着れる時期長いよと。どれぐらい長いんっていうと、もうスターウォーズシリーズぐらい長いんよと。もう9月からもう3月ぐらいまでいけんちゃうかって思わせれるぐらいね、もう半年ぐらい、だから年の半分ぐらい着れんちゃうかなって、まあ人によっては着いひんかもしれんけどね、それぐらい長いぐらいの感じなんですよ。だからね、人気あるジャケットかなと思うんですが、これね、僕久々に買ったんですよね。っていうのも、以前からね、僕これ持ってたんですよ。で、これ持っててね、あの色違いなんですけど、全く同じやつで色違いなんですが、実はこれもね、あのアップデートというか、若干ね、変更点があったりするんですよ。で、変更点があることによって、あ、これだいぶちゃいますねとかっていうのもね、今日この動画で比較していこうかなと思いますので、本日の流れとしてはですね、まずまあ外観見てもらって、でその次に特徴ですよね。まあこのジャケットの一番の特徴って何ですかと。でそれ言った後に、まあ安く買うんやったらね、まあこういうところで買ったら安いですよみたいな話をして、その後にデメリットとは言いながらも、ちょっとムムですよねっていうところをね、いつも言ってると思うので、そのデメリット言って、その後おすすめの人、こういった方にはおすすめ、逆にこうじゃない人からしたら、これいらんと思うので買わんでいいと思いますみたいな、そこまで言っちゃうんかっていうところね、言っていって、次にサイズ感をね、見てもらいたいなと思います。ちょっとね、サイズ感がこの前持ってたやつが L サイズね、でこっちが XL になってるので、まあ、ちょっとしたね、サイズの比較なんかできるんかなというところで、その順番でいきますね。まずは外観からいきましょうか。はい、それではズドンと見ていきましょう。まあこんな感じでね、派手なオレンジなこと、なんていうんだろうな、これ何オレンジっていうんやったかな、レッドオレンジって書いてますわ。なんかね、何年か前パパイヤオレンジみたいなのも出たんですけどね、まあ同じような色してますわ。ちょっと濃いめやねって感じで、ちょっと光のバランスでうまいこといかへんな。ちょっと待ってよ。これぐらいかな、これぐらいの色味が一番近いかな。いや、ちょっと薄いかな、これぐらいかな。まあ分からんけどね、実物見てみてください。まあ多分おそらくこの派手なオレンジ買う人少ないでしょう。でこの肩周りはね、ナイロンがね、上から当てられてるので、リュックとか背負ったりしても、まあここが擦れてね、毛玉なっていくっていうような心配がないというところで、まあこれ肩はね、いつもノースフェイスのフリース大体これやってますけど、これがあって、まあロゴがありますよね。ほんでまあポケットが2つあります。でジップ付きのポケットやから、ジップ開けて、まあ裏側もね、フリースになってってるので、まあ、この辺もね、まあ同じような感じですわ。ただこっちが手の甲の当たる部分がメッシュになってるので、僕よくあるんですけどね、この中にね、鍵とか入れとったらこれ引っかかるんですよね。このメッシュに鍵がガッて引っかかったりするから、鍵とかはまあ入れん方がいいかもしれないですけど、これが両サイドにあると。よくね、学校の先生の時にね、職員室からね、鍵持っていて、この中入れとったらね、よこんなここに引っかかってたんですよね。で先生、早開けてって言われたんですけど、ちょ待てよ、これ引っかかってるやないかい言うて、これどないしたらええねん言うてたんがようあったんですけど、まあそんな思い出を話しながらね、まあこうがありましたよねと。で後ろ行きましょうか。まあ後ろもこんな感じですわ。なんか特にね、別に何ってないんやけども、言うの忘れてました。袖口とかはこういったゴム仕様になってるからね、パーンってこう腕入れたらパンって縮む、パーンって広げて腕を抜くみたいな感じのスタイルですね。裾も同様にちょっとゴムが入ってますせーいうような感じですわ。はい、ではね、特徴に行きたいなと思うんですが、このジャケットの一番の特徴教えてよと、何ですかというところになったらですね、まあ僕が思うになんですけども、やっぱりこのフリースの肌触り感というか、まあ絶妙な生地感なんですよね。それどういうことなんかというと、さっきも言ったみたいに長いんですよ、着れるのが。もうは秋口から春先近くまで着れますせということで、それこそ今のね、立秋の時とかやったらね、まあこれをちょっと上からね、パッて羽織っちゃおうかななんてぐらいでいけるし、ちょっと秋冬の冬場になってきたらインナーとして使おうかなと。で春先とかやったら、これをまたインナーに使っといて、上からマウンテンライトとかね、その暴風のあのマウンテンパーカーみたいな着とくんですよ。でまあそんな使い方ができるということで、比較的長めに使えるから人気があるんやと思うんですけど、まあその辺ですね。まあそれが最大の特徴ちゃいますか。ほんでね、次がね、まあ1万以下で買う方法ってことなんですけども、まあ定価で買ったらね、さっきも言ったけど1万2000円ぐらいかなするんですけども、ちょっとでも安くしてくださいよと、なんかセールないんですかと、安くしてくれるのどこないんですかいう話になったらね、いやこれね、意外とアウトレットとかに売ってるんですよね。だからノースフェイスのアウトレットって、まあ場所場所によってね、あのないとこもあったりするんですけども、お近くの方とか、よくアウトレット行く方とかやったら、ノースフェイスのアウトレット行くと、まあこう
ういって派手な色が残ってんちゃいます。多分これもおそらく残るんちゃいますかね。街中でこんなオレンジ誰が着るんやと、めちゃくちゃ派手やないかいうことで、まあ僕は新色やからね、ちょっと買ってみようかな思って買ってみたんですけど、これで街中歩くってなかなか目チカチカするでしょ。まあやからね、売れ残るんちゃうかなと思ったりするんですけど、まあそういったアウトレットで買うとか、あとそれがね、あとネット楽天とかでもね結構安く出てたりするんですよ。それはね、スポーツ店とかセレクトショップが出してるからね、その店で勝手に安くしたりしてるんで、まあそんなんで買えばね1万円切るぐらいで買えたりもできるんで、それがね、まあ安く買う感じかなと思います。まあ人気の色はねすぐなくなりますけど、まあ派手めの色はねそんな感じで買えるんかなというところで、その次は比較いきましょうか。どういう感じになってるんですかと。正直別に何年モデルでもいいよと、このマウンテンバーサちゃんあればいいよっていう方もいらっしゃると思うし、ふむふむ、どれぐらい違うんか比較ちょっと見させてもらおうじゃないかっていう方もいらっしゃると思うので、比較で見てもらいたいんですけど、さっきも言った通りに外観全く一緒、もうウリ2つのそっくりじゃないから何がないか全く分からんけども、よく見ると実はこれ生地の変更があるんですよね。で生地の変更があるって言って、あ、そんなこと言っとったなと。なんかこっちがポーラテックっていうなんかフリースの一番いい素材使ってて、こっちはなんかリサイクルの素材使ってるんですよねなんて言って、でもそんなんパッて見て分かりますって言ったらこれ分かるんですよね。だから近くでよく見てほしいんですけど、ちょっと見ましょうか。じゃあね、この腕っかー見ていきましょうか。このね、まずは旧モデルのこの茶色の方見ていきますね。これはねポーラテックっていうフリースの素材なんで、なんかこの毛が立ってる感じ分かります？ふわふわしてる、ほこりついてるやないかい、ほこりついてるやん、はたいてるの取れへんやないかい、前か、まあ、これちょっと立ってる感じあるじゃないですか。でもこのねやっぱ新しいフリースの方はね、そういうのが全くなくて平面のベターっとした感じだからね、まあこれはねちょっと残念な感じはせんでもないんやけども、もう今となってはこれが売ってへんから、まあ、しゃあないじゃしゃあないんですけど、自分はねこれがやっぱ気になってたからね、今まで買わんかったんですけどね、あらやっぱりやないかいと。で確かにこのタイプのリサイクル素材はね、まあ、デメリットと言いますけど結構毛玉なりやすいと思います。だから洗えば洗うだけ毛玉なってくる感じもするし、まあ、大してこういうのはねあんま洗っても毛玉なってないから、もう僕も4年ぐらい着てるんですけど毛玉なってないじゃないですか。これはちょっと大きなね変化なんですけど、まあこういった違いもね知っといてもらえたらいいかなと思います。まあこれはねノースフェイス自体もね公表してることなんでね、まあポーラテックがなくなってますということなんですけど、まあ、もしポーラテックが言い方とかで古着屋とか行ったらねもしかしたらあるかもしれないんで、ちなみにポーラテック使ってるやつはねこんな感じでタグがねポーラテックっていうタグがここにあるんですけど、こういった感じでついてますわ。まあそれがね前モデルのやつとの違いです。で次にデメリットいきたいなと思うんですが、デメリットがさっきも言ったみたいにやっぱ毛玉がちょっとなるっていうことで、特になりやすそうな生地感、まだ洗ってないから分からんけども、いかにもこれ毛玉できそうやなって感じなんで、まあ、これからガンガン洗っていったりすると、まあ、毛玉できるでしょうなあいう感じですわ。まあ、一回ちょっと着てみましょうか。このオレンジ派手でしょ。なんかスポーツ選手とかやったらかっこええけどやな、これ街中できる言うたらえら派手やなあいうような感じの色味なんですけどね。まあこんな感じですわ。でまあデメリットその毛玉でしょ。ほんでなんか毛抜けがね一時激しい時もあったらしいんですけど、最近のねこれはね毛抜けはそんなにないんちゃうかなと。毛抜けよりどっちかと毛玉の方が気になるような、ね、感じなんで、まあデメリットとしてはそれぐらいかなと思います。やっぱね着てても軽いし、やっぱ着心地とかいいんでね、まあ悪いとこどこって言ったらその辺かなと思うんですが、じゃあ次おすすめの人どんな人おすすめなんですか言うとですね、これやっぱね中間着として最高やから、さっきも言ったんですけど長く着れるじゃないですか。それってねこれちゃんとね重ね着していくタイプの人やったら長く着るんですよ。けど俺重ね着とかせえへんねんと、ロンティ1枚にダウン着ちゃうねんみたいな人からしたらね、僕どっちかとそういうタイプなんですけど、そういう人ってねこういう間の中間着挟まんからね、まあ、はっきり言うとね着る時期ほぼないんですよ。だから9月10月ぐらいしか着いひんし、これ次ね春先とかやったらフリースって着いひんでしょ。だから重ね着する人からしたらめちゃくちゃ着れる時期長いんやけども、重ね着あんまりせえへん人、もうガバッとダウン着ちゃうんだとか、こうあんまり何枚も着るのめんどくさいねんっていう方はね、あんまりちょっと着いひんので、しっかりその都度気温に合わせて、あこれちょっと今日は挟んでいこうかな、あこれの代わりにちょっとインナーダウンしようかな、だからその日その日によってちゃんと天候によってね考えれる方とかはめちゃくちゃ重宝できると思うので、もともとね登山用に作られてるっていうのもそうやから、登山のインナーとしても使えるけども、街中でもね応用して使っちゃおうかななんていう人はね、めちゃくちゃこれ着れる時期長いと思うので、そんな方にはおすすめかなと思います。だからね僕はねこれよく言うんですけど、最高の中間着としてやったらもうこれなんですよね。最高やと思いますっていうのは前も言ってたんですけど、そもそも中間着をよくわからない人は、中間着って何ですのと、わけわからへんわと、レイヤー聞いたことない、ミッドレイヤーわけわからんっていう人はね、ちょっとこれ着ひんかもしれんなっていうところもあるかもしれないんで、まあその辺はご自身のね着方によってね、あこれこうですよねとかああですよねなんて言いながらね着てもらったらいいんかなというところで、最後はサイズ感に行きたいなと思います。サイズがね僕最初言ったみたいにこれ XL なんですよ。 XL って普段僕からしたらでかいなと、こうダボダボやないですかいう感じなんですけど、これに関してはね
XL でちょうど良くないっていう感じなんですよ。で逆に L サイズが普段適正なんですけど、 L サイズまで落としちゃうと、あれちょっとちっちゃくないと、パツってないですかと、デブってませんかみたいな感じで見えるんで、ワンサイズ上でもいいかもしれないですね。ちょっと一回 L も着てみますね。色味はこっちの方が落ち着くんだよねなんて言ってね、やっぱこういう色味の方がねちょっと落ち着いたりしますけども、ほらなんかちょっとちっちゃくないですか、ちょっとパツってない君みたいな。これまた、ね、締めるとなおさらパツってるんですよね、この辺なんかこれパツってませんかみたいな。もちろん余裕はあるんですよ、ここ全然余裕はあるけど、なんかパツパツしてるように見えてくるでしょ、太っとるやないかいう感じなんですけど、まあ、これ見てもらったらね分かると思うんですけど、普段のサイズのやっぱ一個上の方がええんちゃうかなとは思います。別に切れることは切れますよ、やけどなんかあいつパツったよなとか、なんかデブってないとか、ちょっとコロナ太りちゃいますとかって思われたくないじゃないですか。って考えたらね、一個ワンサイズ上げとってもね、誰もワンサイズ上げて気づかへんから、こっそりワンサイズ上げといて着ちゃうみたいな、まあ、そんなねサイズ感になってるかなと思いますわ。はい、ということでね、まあ、久々にこのマウンテンバーサマイクロ、どこに行ったんや、明日や明日や、ちょっとね見失っちゃってましたけど、ここにあるマウンテンバーサマイクロ久々に買ったんですけどね、まあ、相変わらずね着心地の良さはね、ああ着心地いいなと思ったりはすりますので、あ良かったななんて思うし、あと途中でも言い忘れたけども、静電気のね対処もされてるから、ちょっと冬場とかってやっぱりこうフリーズ機で車触った瞬間バッチン来る時あるじゃないですか。でまた車やったらいいけどね、奥さんとかとね鉄板で当たった瞬間にバッチン来た時、なんか奥さんにイライラしてくるでしょ、これそうやってなってくるけどね、まあ、車やったらもう車に八つ当たりしたってしゃあないけども、人やったら人に八つ当たりしたろかみたいなのがあると思うんですけど、これ静電気の対策してるからあんまり静電気来ないんですよ。だからフリースってどうしても嫌やなと思ってはる方なんかはね、まあ、これだけじゃないんですけど、ノースフェイス結構フリースにはそういう対策してるやつが多かったりするんで、まあ、この辺なんかもね良きかなと思います。ということで、まあ以上がね紹介になってましたんで、本日はノースフェイスのバーサマイクロジャケットについて紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。